6分でわかる高天神城の戦い。4、武田主力が越後の国に向かったことを知った家康は駿河侵攻を始めます。遠江の武田領を孤立させるためです。徳川軍は田中城攻略を試みますが、駿河侵攻を知った武田主力が近くの江尻城に到着します。勝てないと悟った徳川軍は撤退しました。その後、武田領国内では小規模な争いが絶え間なく起こります。そのため武田軍は全体的にかなり疲弊してしまいました。この状況を打破するために、勝頼はとんでもない行動に出ます。1580年7月、織田信長に和睦を申し入れたのです。武田の状況が良くないことを察した信長は、検討するとだけ勝頼に伝えて和睦を受け入れる素振りだけ見せました。そして家康に高天神城攻略を命令したのです。